今日もね、いい日だね。うん、散歩に行こう。この村は毎日平和だね。オッケー。ってことで今日もね、散歩に行きましょう。はっ、ん、はっ、誰これ、え、待って、何これ、ちょ、マキ、逃げよう、マキ、早く家の中入って。そうだね、家の中に逃げ、なんで、なんなの、あの人形。なんか、たくさん人形が襲ってくる気配はなかったけれども、なんか、あの人形たちから敵を感じた。ちょっと待って、もう一回ちょっと見てこよう。なんなのよ。家の裏にもいるんだけれども、ちょっと待って、マキ、やっぱり家に帰ろう。何これ。なんで、なんなの、ん、緊急速報だ、マキ。ちょっとテレビを見よう。なんだって、マキ、街中にね、夜になるとね、襲ってくる人形が発生してます。危険なので注意してください。だって。大変だ、マキ。夜になるとね、ここの人形たちがね、一斉に襲ってくるらしい。この家じゃ壊されて侵入されちゃうよね。どうしたらいいの？確かにね、昼間は襲ってくる気配はないんだよな。マキ、仕方ない、マキ。このね、家だとね、壊されてしまう可能性があるからね、夜までに頑丈な家を作りましょう。マキ、ついてきて、ちょっと。そうしよう。マキ、僕ね、こういう時のためにね、準備しておいたものがね、あるんです。ん？何を用意してたの？ここのレバーをね、ん？引くと？何これ？ここにね、隠しチェストがあってね、この中にね、いいものが入ってます。半分こしよう。これね、鉄のね、ブロックとか、まあ、シャベルとかね。まあ、こんな感じ。マグマもあるし。そう、セキュリティグッズね、一式をね、僕ね、持ってるんです。ナイスナイス。ってことで、こんな感じ。OK。僕のね、このね、用意しておいた、このセキュリティグッズを使って早く作るぞ、セキュリティを。作ろう。よし。うん。急ごう。よし。まずはね、どうしようかな。まずはね、わぁ、ほんとに不気味だな。襲ってこないか。不安だけれど、マキ。太陽はどこだ？太陽どこだ？太陽は？あそこだ。おう。待って、沈めかけてるぞ。やばいぞ、マキ。嘘。太陽が沈めかけてる。まず急がないと。太陽がね、沈む前に作るぞ。とりあえず、ここら辺にまずね、鉄でできたね、頑丈なね、家を作ろう。なるほど。こんな感じ。鉄で。こんな感じ？よし。これで作るぞ。まずね、鉄でね、鉄だったらね、多分ね、この人形たちもね、突破することはできないはずなんだね。そうだね。木とかね、石とかだとね、もしかしたら壊されてしまう可能性があるんだけれども、鉄だったら大丈夫なはずです。僕もそう思う。頑丈な家作ろう。もう鉄の家作っちゃえばこっちのもんだよね。うん。よし。鉄でね、固めればね、こっちのもんです、結構ね。そうだよね。よし、結構、こんな感じで。準備万端になってきたんじゃない？このまま夜を迎えても大丈夫じゃない？よし。たまきまき、まだ。まだまだ？ちょっとストップ。まずね、まず、ドア作んなきゃ。ドア。ドアの、ここら辺に作ろう。こんな感じ？この中に入ることができないからね。まず、ここに、こうやって。はい。ドアを設置します。そして、ナイス。ボタンを、ここで？もう。うん。いいね。ボタンでこうやって開けよう。おー。もう入れないわ、これはもう。ドアは一つでいいな。うん。そして、ドアをね、開きっぱなしにするとね、あのね、人形たちが入ってきてしまう可能性があるから。マキ、ちょっとさ、感圧板とか持ってない？感圧板持ってる。よし。はい。お、サンキュー。感圧板ここに設置。オッケー。うん。おぉ。いいね。あ、これ入れないよ。完成？十分。まだ完成じゃないよ、マキ。なんで？十分でしょ。もっとね、セキュリティを強化にしたいんだよね。例えば、家のね、周りをこうやって。何をするの？掘っていきまーす。そして、なんで掘るの、家の周りを。まき。なんで。まあ、任せて。よく考えてみて。確かにね、このね、鉄のね、家は、確かに突破はできないかもしれないけどね、攻撃力はゼロです。確かに攻撃力はゼロだ。だから、こうやって、ああ、マグマをね、設置することによってね、攻撃力を持たせます。なるほど。よし、足りるかな？マキも持ってる、マグマ。持ってる。よし。いいぞ。よし。ほい。よし。あ、ここだけ。よし。これでいい感じ？うん。びっくりした。うん。マキ、さっき、マグマが薄い部分があるけれどもね、これでね、マグマでね、家のね、周りを一周囲みました。これで、かなりセキュリティが上がったはずです。攻撃力が上がりました。うん。ナイス。これね、ここら辺にしとくか。完成したんじゃない？最近のセキュリティハウス。これで完成？対策準備 OK？ えー
と、いや、マキ、そうしたらさ、次ね、やることがまだね、あるんです。なんだ？一応ね、僕たちね、防具とかね、持ってるんでね。防具とか持ってる。ね、レーザーライフルとかね、僕たちね、持ってます。このね、武器をね、一瞬で装着できるようなね、装置をね、中に作っていこう。おお。そう、幸いね、ディスペンサーとかもあるから、ほうほうほう、そうだな、ここら辺に、ここにこうやってディスペンサーをこう設置してと、ほうほうほう、で、こうかな。うん、なんだこれ。そして、防具をね、入れていこう、この中に入れます。うん、よし、オッケー。そうしたら、レッドストーンをここに敷いてと、で、ボタンをここに設置と。これで OK。よし。これで、ここでね、ボタンをカチャッと押すね。瞬時にね、僕たちはね、最強の防具と武器をね、装備することができます。すごいすごい。完璧じゃん。完璧なセキュリティハウスだ。完璧すぎる。よしよし。夜を待とうよ、善一くん。確かにね、今の装備だけでもね、大丈夫だとは思うんだけれども、ちょっと待って、外見て、マッキー。何？僕がね、気になってるのは見て、このね、数の多さです。あまりにもちょっとね、人形の数が多すぎるんだよね。確かに。だから、いざという時のね、最終手段のね、セキュリティをね、設置しておきたいです、僕は。最終手段セキュリティ？うん。何を作るの？ん？あ、日が暮れちゃうよ。待って、さっきより太陽の位置が低い気がするんだけれども、ちょっと急がないとやばいぞ。太陽が暮れると、人形たちが襲ってくるからね。ちまき、急ごう、急ごう、急ごう。日が暮れちゃう、日が暮れちゃう、急がないと。最終手段セキュリティをね、作ります。何を作るの？これね、幸いね、TNT をね、僕はね、用意しておきました。結構な量。ナイスナイス。だから、ちょっと待って、もうね、こう、マキ、穴を掘ります。はい、僕も掘ります。はい、はい、よし、穴を掘って、穴を掘って、もうちょい掘ろう。はい、もうちょい。まあ、一言で言うと、自爆装置を作りたいと思います。え？自爆装置？うん、一言で言うと、自爆装置を作ります。もう分かった。まあ、作ろうか。よし、うん、作ろう作ろう。まあね、なんでかというと、なんで？あのね、寮のね、人形たちをね、さっきまで用意したセキュリティだけじゃね、倒しきれない場合があるからね、その時はもう自爆装置をね、起動させて、僕たちは逃げましょう。自爆装置に任せよう、すべてを。なるほどね。雨まで降ってきたぞ。急がないと。こんぐらいでいいんじゃない、マキ、深さは。うん。そうしたらね、今度はね、これを設置していこう。よし、こんな感じで、こんな感じで。おー、いい感じだね。大量のね、TNT をね、設置していくぞ。うん、これでね、巨大な爆弾を作って、うんうんうん、まあ、最悪な、このセキュリティハウスごとね、吹っ飛ばします。そうだね。けど、なんかこの最終兵器は使うことなさそう。よし。まあ、そう願いたいよね。できるなら僕もね、この最終兵器は使いたくありません。間違って起爆しないようにね、気をつけてください。気をつける、気をつける。危ない、危ない。そしたらね、この上は、こんな感じにしておこうか。そうだね。よしよし。この下はね、TNT だから気をつけてください。うん、そうしたらマキ、脱出装置作らないと。脱出装置、うん、作ろう。よし、ちょっと急ぐぞ。太陽がね、もうすぐ暮れてしまうから脱出装置を作る。僕ね、レール持ってるんだよね。レールを持ってるから、あとスイッチも持ってるから、このレールとスイッチを使ってと。そうだな。この部分をこうしてと。そうだな、こうしよう。おお、こうして、うん、こうしてと。脱出路、うんうんうん、ここをね、脱出路にします。そしたらマキ、しましょうしましょう。ここにこうやってレールを設置してと。こうやって、こうやって、うん、こうかな。うん、うんうんうん、いい感じだね。うん、オッケー。こんな感じでパワードレールをね、設置してね。じゃあ早く逃げよう、こっから。こうして、こうしてと。お、どこに行くんだ。こうして、こうして、こうして、こうして。おっと、これ登りきれないか。まあ、とにかくね、離れたいからね、どこら辺まで離れればいいかな。ここやっぱり太陽がな、位置が低いからな。急ごう。急がないと、急がないと。どうする？この屋根の、ああ、そうだね。もうこの家の中取ってっちゃう、マキ。取ってっちゃう。よし。急げ、急げ、時間ない。その方法がね、いいと思います。マキ、行ったの。急ごう、急ごう。急ごう、急ごう。よし。よし。サンキュー、マイキー。よし。これで？いいぞ、いいぞ。まずいぞ。もう結構夕方近いからな。まずいまずい。よし、急がないと、急がないと、急がないと。よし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 。脱出のね、レールをつないでと。うん、こうして、こうして、
まあちょっとここら辺まで逃げてくれればいいや。そこら辺まで逃げたらちょっと走って逃げるしかなさそうだな。そうだね。よしよしよし、オッケーオッケー。これでね、脱出路にはなったと思います。なぜなら爆発には巻き込まれないからね。これでよしよしした脱出路完成。そしたらあとはね、トロッコをね設置しよう。うんうんうん。もうトロッコはね自分で設置して逃げましょう。そうします。よし、そしたらマキ、脱出方法はこうやってトロッコをねここに乗せて、うん、こう脱出します。よし、なんとかなんとかなんとかなるぞ、これなんとかなるぞ。よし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 、脱出路完成ってことで、自爆装置との脱出路はね完成しました。最終兵器だね。え、最終手段。あ、この最終手段を使うことはなさそうだね。マキ、たださマキ、やばいぞ、まあ、太陽が待って、日が暮れかかってる。はあ、待って待って、夜になっちゃう、夜になっちゃう。マキ、まずいまずい、マキ、そうだマキ、そうだ、待って、何、一つ作り忘れたものがあった、早く作ろう。ちょっと待って、マキ、ちょっとこっち来て、急いで急いで。何何何何、急げ急げ。まずはここにね、自爆スのね、自爆スイッチをここに設置してと、マキ、2階部分を作るの忘れてました。ちょ、急ぎましょう、急ぎましょう、もうそろそろ日が暮れちゃう、夜になるよ、急がなきゃ。そうなんだよ、2階部分を作らないとな。2階部分、まずはしごで、はしごで、ちょっと待って、はい、やっぱりマッキー、先にさ、装備をしといた方がいいかもしれないな、これ。え、いつ襲ってくるか分からないからね、先に装備をしよう。そうでしょ、こうしてと、はい、こうしてで、ここでよし、一応ね、僕はね、もう装備をしました。よし、うん、オッケー。マッキーも早く装備して。もう装備する、おお、よしよし、完璧。そしたら2階部分作ると。作ろう作ろう作ろう。とりあえず2階部分を作ります。よしよしよし、こんな感じで、こんな感じで、うんうんうん、こうしてこうして、まずいな、まずいな。急げ急げ。うわぁ、いっぱいいる。よしよし。今のところでまだね、襲ってくる気配はないな。ただ、もう時間がないぞ。マキ、まずいかもしれないな、これ。時間がない。もう時間ない？急がないと、急がないと。急がないと。急がないと。時間がないよ。よしよし。大丈夫か、大丈夫か。おぉ、待って待って。マキ、マキ、動き出してしまった。おぉ、おぉ、おぉ、ちょちょちょ。まだ作る途中なのに。どうしたらいいか。なんか、マグマだけど倒してるでしょ。マグマセキュリティがあるから大丈夫なはず。そうそうそう、大丈夫だよね、マグマで倒してるでしょ、余裕だね。マグマセキュリティは余裕余裕。ほら、結構食らってない。あれ、なんか燃えてるけど。え、食らってるでしょ。あれ、あんまりマグマダメージ食らってなくない。待って、マグマセキュリティがもしかしたら意味がなかったのかも。待って、嘘でしょ、そんな、まさかの、まずいよそれは。炎耐性があったのかもしれない。ちょっと待って、しょうがない、これレーザーライフル試してみよう。レーザーライフル、今なんだけど。おレーザーライフルは効いてるぞ。効いてる効いてる、レーザーライフルは効いてる。うわぁ、しょうがない、マキ、これね、レーザーライフルで倒そう。倒すしかないの。よし、倒しに行くぞ、マキ、倒しに行こう。マグマが効かないだったらしょ。おー、ちょっと、ちょっと、ちょっと、おー、また、いろんな、いろんなところから敵が来るんだけれども。おー、すごいすごい、まずまずまず、逃げる逃げる。あ、わ、前からも来るぞ。おー、逃げて。これはね、おー、待って、向こうからも来るんだけど、マキ、これ、おー、おー、待って待って待って、おマキ、これでキリがないから一旦ね、セキュリティハウスの中に隠れよう。そう、ちょっと、なんで前から来るんだ。テチコテチコテチコ、どうだ、やだやだ。おお、まずまず、またまたまた、もうしょうがない、これ上に逃げよう、上に逃げて。すごいことになってしまった、ちょっと待って。すごいことになってるね。一旦セキュリティハウスの中に僕は逃げます。僕もセキュリティハウスに逃げる。一旦セキュリティハウスの中に逃げよう。よし。よし、よし。はぁ、嘘だ。マキ、この量はさ、さすがにちょっと無理かもしれないぞ、これ。何体いるんだ。どうしたらいいの。どうしたらいいの。どうしたらいいの。こっちにもいっぱいいる。まだまだいっぱいいるの。またまた、いっぱいすぎるぞ、マキ。マキ、これはもうしょうがない。マキ、しょうがない。これはね、自爆装置を使おう。わかった。まずは、金のリンゴを食べて、食べて、食べて。マキ、自爆装置ね。僕がね、レバーを引いたら、トロッコで逃げてね。行くぞ。待って、トロッコを持ちた。トロッコ。トロッコまず持って。持った、トロッコ。持った。よし。そしたら、行きます。いや。行くよ。このレバーを引いたらね、爆発するから逃げるよ。スイッチは、よし、行こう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 、逃げて逃げて逃げて、行こう行こう、逃げて逃げて逃げて、どうだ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 、おおおお、どうだどうだどうだ、なんだなんだ、あ、おお、かなり数がいたぞ、マキ。あとはね、この減った敵をね、倒そう。戦おう戦おう、よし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 、この数だったら倒せるぞ。よしよし、いけるぞいけるぞ、いける、いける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 、どうするかな。よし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 、まだ結構いる、ちょいちょい、お、マキ、後ろにもいる。やだやだ、マキ、まずはあとはね、これ全員倒そう。よしよし、全員倒すぞ、全員倒そう全員倒そう、よしよしよし、いけるぞ、まだやる。自爆装置でかなり数がいったからね、マキ。あとはね、この村ね、全部見回りして、全員残党狩りだ。ちゃんと、あ、そこにもいる。どこだどこだ、こっちから、からこいつこいつ、お、いるぞ。お、倒した倒した倒した、あれ、もうこれでいないんじゃない、これで全部、ちょっと待って、
村全体を見渡してみよう。ペンギンガールの方も敵だな。倒そう。あとね、そこにもいるな。残党がそこにいるぞ。こいつも敵だな。よしよしよし。ナイスナイス。これで全員倒したんじゃない、マイキー。これで全員倒したんじゃない？いないと思うよ。全員倒したぞ、やったはぁ。すごいすごい。動画がいいねと思った方は、チャンネル登録、高評価、ツイッターのフォローと、インスタグラムのフォローと、TikTok 登録、よろしくお願いいたします。よろしく！よろしくね。